無印良品選べるデリセット900円にチャレンジしてみます。まず席の確保を、この米、皮、声、元どれかを持って席の上に置き、席の確保するみたいなの。この感じのセンスって時代の最先端なのかしら。わお。サブレイみたく店員さんにおかずを選んで言うみたい。枝豆ご飯。味噌汁。デパとこんにゃくのからしマヨあえ。名前忘れた。なんとかサラダかな。きのことじゃ買い物なんとかかんとか。アイスコーヒー。ちなみに味噌汁は美味しくなかったわ。なぜかしらね。わお。これを食べたらお腹いっぱいって感じじゃないけど、まあこんなもんよね。わお。お会計は選べる3品デリセット900円。セットアイスコーヒー200円です。無印良品で食べれるってなんだか新鮮でした。あ、もしもし、いいねボタンとチャンネル登録よろしくね。